今回の自民党総裁選には東京から3人の候補者が出馬し、街頭で政策を訴えるなど選挙活動を展開しました。では今日までの動きを振り返ります。今度開かれる国会でこのようなことは決して起こってはならないこと、そのためにもですね、体制を整えた上で国会に臨むべきであると考えました。福田総理の突然の辞任表明、次の自民党総裁は、辞任表明直後から総裁選へ向けた議員の動きが活発となりました。ベテランから若手まで複数の名前が上がり、東京からも3人が立候補の意思を表明。総裁選で喋る機会を得られるように、私も再選の覚悟を持って主張を前面に出して、党役員の政策として実現をするよう努力するということが自分の責任であると。明日心情と言いましょうか、公約政策とともにですね、記者会見で正式に発表させていただこうと思っております。5人の候補者のうち東京からは3人が正式に立候補しました。東京選出の国会議員が総裁選に出馬するのは1989年に石原都知事が立候補して以来19年ぶり。次の総選挙で政権奪還を狙う民主党の立候補予定者も危機感を募らせます。マスコミなんかが露出を多くするわけですから、だから私も、それに対してね、やっぱり地元にしっかりと顔を売らなきゃいけないなと思って活動してます。私はやはり新人ですし、まずはやはり顔と名前をしっかりと覚えていただきたいということもありまして、もう地道に活動させていただいています。もう私はここがもう私の政策をお訴えする場ですので。そして今日、おはようございます。おはようございます。いよいよ決戦の朝ですけれども、心境はいかがですか？昨日までやれることをやってきたっていう充足感と、そしてまだ2時まで時間がありますので、これからまだまだ電話をしたいと思います。戦いはまだ終わっておりません。皆様方、同志の皆様方とこの戦い必ず成就させていきますように、私も精一杯最後の努力をさせていただくことを誓いを申し上げまして、御礼とご挨拶に返させていただきます。午前中に行われた予備選挙、東京に割り当てられた3票は麻生氏へ。そして午後の両院議員総会の投票結果でも圧倒的多数の票を集め、麻生氏が総裁に選ばれました。麻生太郎君が当選者と決定いたしました。古い仲間、そして新しい仲間同士の皆さんに支えられ、そして国民の皆様方の支持を得たからこそここまで戦ってくることができたと、本当に心から多くの方々に感謝の気持ちでいっぱいであります。残念ながら勝利にはなりませんでしたけれども、私は今日こうやって多くの同志の皆様方が心を一つに合わせて、やはりこの国を変えるべきところは変え、守るべきところは守っていく、その思いを共有したこと、大変嬉しく思っております。これだけの票をいただいて本当にありがたいなと思っています。麻生新総裁でこれは選挙というのはいけるということ？いや、厳しいと思いますよ。私たちは表紙を変えただけで、今度は中身変えなきゃならないですから。従来型の自民党でない新しいリーダーを求める民意が着実に表現されたと。私たち石原伸晃を候補として担いだ者たちは、やっぱり彼のデビュー戦だと、総裁に向けてのまずデビュー戦。通常結構我々都連としてもお付き合いはしてますから、ちゃんと地方のことをよく聞いてくれるっていう基本的なスタンスは新総裁持っていますので、安心しております。ここまで自民党の総裁選についてお伝えしてきましたが、一方民主党も昨日都内で臨時党大会を開き、小沢代表の3期目となる代表就任が正式に承認されています。
小沢代表は昨日の所信表明演説で、次の衆議院議員選挙で政権交代を狙うと政治生命をかけて選挙に臨む姿勢を示しました。実際に衆議院の解散と総選挙がいつ行われるかは、あさっての臨時国会で誕生する麻生総理大臣の判断にかかっています。早ければ来月26日にも行われる見込みです。